は一日の気温差が激しくなります。体調には気をつけましょう。満開の桜も美しいですが、若葉の混じる葉桜も魅力的ですね。春の爽やかな風が吹くと明るいフレーズを弾きたくなります。最近あったかいから眠りの魔法にかけられたみたいになるよ。今日の夕ご飯、タケノコご飯なんだ。絶対おかわりしちゃおう。ポカポカして気持ちいいね。あこ、ピクニックに行きたい。春の風に吹かれていると心がふと軽くなるの。不思議ね。猫の鳴き声がたくさん聞こえてくると春の訪れを実感するわ。町の木々は日ごとにその姿を変えている。私たちもそうありたいものね。今日通学路でつくしを見ました。可愛かったな。今日はロゼリアのみんなとお花見に行きます。暖かくなってきました。春の訪れを感じます。いちごのスイーツ作ろうと思うんだ。何にしようかな。春の日差しって気持ちまで暖かくなってくるよね。幸せだな。春物たくさん買わなくちゃ。ワクワクしてきた。